こんだけ空気が重いのもしゃあないわ。今この村では連続殺人事件が起こってる真っ最中や。村人のみんなが言葉も出えへん。まあある種しゃあないわ。ただな、今こうやってみんな集めたのは、まあ、安心してほしいからや。この村には俺がおるや。そやろ、言語化村長がおる。そやろ、俺は言語化村長や。みんなの気持ちな、みんながまだ言語化できてへん気持ち全部言語化できんねん。一歩先に行けんねん。せやろ、今みんな言葉が出えへんぐらい落ち込んでると思うなあ。この連続殺人犯人が誰かわからん、この村におるんかも知らん、この状況にものすごく恐れおののいてるやと思う。せやろ、そこに少しでもアシストをしたい。言語化村長の出番や。村人のみんな気づいてへんよな。この状況はピンチや。ピンチとは思ってなかったよ。嫌やなーとか、なんか怖いなーとか思ってたけど、まさかピンチやと思わんかったよ。これが言語化村長。言語化できんねん。一歩上のレベルな、先行けんねん言語化能力で。そやろ、ああ、でまだなんで、みんなが気づいてないこの状況の本質なあ。この連続殺人なあ、この中でみんながまだ言語化できてない感情なあ、連続殺人が起こることは迷惑や。気づかんかったやろ、迷惑とは思わんかったやろ。怖いなーとか、どうしようとか、不安やなーとか思ったとしてもな、これ迷惑やねん実は。知らんかったやろ、まだわからんかったやろ。これ大迷惑やねな。何でも言語化してあるから安心してくれ。言語化村長おるからこの村な、大丈夫やな。まだまだあるぞ、まだまだあるぞ。この連続殺人が続くという状況全体に対して嫌悪感がある。あるやろ、実際あるやろ、実際あるやろ、言われたらあるなーって思うやろ。せやね、意外と気づかへんからこれ、嫌悪感あんねん全員にな。安心してくれ、言語化村長おるからな、何でも言語化してあるからな、安心してくれな。ほんでほんまみんな思ってるはずやな、この何とも言えないどんよりとした空気、みんながもう何かに怯え続けるな、この状況、誰が犯人なんかわからん、この村で安全な安心できる場所ってあるんか、この状況早終わってほしい。そやろ、早終わってほしいやろ、ほんまに。今正直犯人誰かなとかの頭いっぱいやけど、犯人誰でもええねんこれ。早終わってほしいねんこれ。そやろ、そらそやろ、意外とわからんかったやろな。大丈夫や、この村には言語化村長がおるからな。言語化村長からみんなに言いたいよな。今そのな、この村のさ、そのことをさ、上の方のさ、上の方の感じにさ、上の方の感じのことにさ、するからさ、そのみんなの人がさ、みんなの人が、人のみんなが、人のみんなの人が、その上の方の上、人のみんなの人の上や、そのみんなしてさ、そのなんや、みんなしてのこと、みんなしてのことのこと、みんなしてのことをしていこうな、みんなしてのことをしていくんやでな、みんなしてのことをしてのことでいくんや、それを通じてな、何でも
みんなして残っとんの。みんなしてのことをすることをな、みんなしてのことだな、みんなしてのことのが上のことの上のことだな、みんなからのことのしてのことのことのことのみんなしてのことの上のことのみんなからのだ、この感じのな、ああポジティブなメッセージ全然出てけへん、全然出てけへん、これピンチやピンチや、これめっちゃピンチやなあ、嫌悪感があるめっちゃピンチや、この状況言語化損傷やのにピンチや、ピンチで嫌悪感があるこの状況、はい終わってほしい。見たのか、見たなら見てけよ